こんにちは。今日も一緒に水彩画を勉強していきましょう。水彩師が風邪をひくと聞いたことはないでしょうか。水彩師、風邪をひきます。風邪をひくとどんなことになるのかというと、色を塗った時に斑点ができる、色を塗った時に同じ量に色が染み込まない、大きなムラができてしまったり、いろいろあります。そうならないためにマスクをつけて、しっかり風邪をひかない予防対策をしていってください。嘘です。対処方法としては私も持っております。保存袋というのが売ってあります。ここにジッパーがついてて、ジッパーを開けると中に水彩紙を入れておくことができます。こうすることによって湿気から守ることができるので、中のサイジングしっかりと保たれた状態でいつでも描画することができます。今回実験的にこちらの水彩紙、風邪をひかしてみましょう。湿気に弱いので湿らしておきます。これ忘れないように1週間ぐらい経ってから塗ってみたいと思います。忘れてなければ実験成功です。はい、完成いたしました。もう丸2週間ぐらい放置した、強制的に風邪をひかした水彩紙、今回はホワイトアイビス。その間に2回ぐらい水でびちゃびちゃにして、そしてまた放置、またびちゃびちゃにして放置を2週間。さあ、この強制的に風邪をひかした水彩紙、ちゃんと風邪をひいているのかを実験しましょう。三種の神器使っていって、これらの効果がどのようになるのかを試していきたいと思います。ちなみに三種の神器は覗き穴、スクラッチするために凹凸を作っているプラスチックの板、挟んでるだけです。もともと100均に売ってる硬質カードケース、そしてろうそく、マスキングを簡易的にする役割のものです。マスキングだと少し手間がかかって、勢いよく仕事を、絵を描くということを楽しめずに、ちょっと作業が停滞してしまうのを、ろうそくを使うことで、テンポよく作業ができて楽しめる。今回はこのプツプツ穴、覗き穴で色を合わすことはないので、ろうそくとスクラッチ試したいと思います。今回空の青色はコンポーズブルーとセルリアンブルー、濁色入れます。おお、すでに髪が毛羽立っています。完全にサイジングがなくなっているので、もうえらいことになってます。それでも実践していきましょう。一旦明るく表現したいところ置き換えるために撮っていってます。雲、もう表面を保護できてないので撮れないな。そもそも発色が違いすぎる。自分でいつもの色が出ないというもどかしさを感じています。特に筆の扱いの中で、均一に塗りたいところ、もうそれも少しの面積なんですけれど、その少しの面積が、均一に塗ることができない。これはかなり難易度が高いですね。またこれを活かした絵の描き方も、考えようによってはできるのかもしれないですけど、それだったら和紙で描いた方がいいかなと思います。なんか和紙みたいになっちゃいました。いやー、でも発色が一番違うのがちょっと答えます。さあ、今回はこういった形で、わざともったいないですけれども、水彩紙を、風邪をひかすということに、ちょっと検証動画として使わせていただきましたが、色はですね、発色
をよく見せるために、だいぶ水気は少なく塗ってはいるんです。それでもどうしても、なかなかうまくいきません。スクラッチの方はなんとかうまくごまかしましたスクラッチはなんとかごまかせそうですね。はい、はい、終了です。もう終了にします。ちゃんと風邪をひきました。症状はですね、にじみ止め完全に取れちゃってるので、もうそこら中にじみすぎます。薄く塗っても水気を減らして塗っても全然効かない。で、表面の滑りも良くないので引っかかりますね。髪の表面のボコボコのへこみに合わせて沈殿していってしまいます。沈殿しているのか、その表面に擦れちゃってるのか、どうやら定着に問題がかなり生じています。もうとにかくにじむ、つぶつぶができる。で、すぐに髪の奥まで入っていってしまうので、スクラッチもやりづらかったです。もうマスキングどころじゃなかったですね。一応やっておきましょうか。ここら辺がまだまだいけそうなので、ここですね、明るいところ、よいしょ。で、こういうところ、光が当たるところですね、よいしょ。多分ね、マスキングは問題ないような気がします。コンポーズブルーかけてみましょう。うん、弾きます。ということで、結果、水彩紙、風邪をひく、こういう症状になるというところでした。皆様も水彩紙、サイジングは水気、湿気に弱いので、しっかり保護して保管することをお勧めします。ご視聴ありがとうございました。自分が間違って買ったって気づく前に、一回水彩画のパレットに、まあ、なくなってるからね、セルリアンのブースが。入れてん、パンパンに。入れてもまだ気づいてなかった。気ぃつけます。気ぃつけてね。はい。さ、セルリアンブルーってさ、油絵ってヒューと SF って記載されてるやつあるんだけど、あれスーパーファインっていうことやんけど、色の違い知ってる？もう使い手としては自分の絵に合った方を使ったらいいんかなって思うぐらい。